皆さんこんにちは、ミーティラボ講師の糸真由です。今日はですね、共通テスト前日ということで、共通テストね、前日と当日にやるべきこと、もしくは、当日の注意についてお話ししていきたいと思います。皆さん受験生の方、初めての共通テストだなっていう人も多いと思いますし、もしくは、去年一昨年センター試験受けた人も初めて、共通テストは初めてだなっていう人が多いと思います。そういう人でね、すごく不安を抱えている人も多いと思うし、あとは最後の最後にあとほんのちょっとでもできることないかなって考えている人たくさんいると思います。そういう人のために今日はね、これを見たらもしかしたら点数が伸びるかもしれない、もしくは、今までで一番の自分の実力を発揮できるよっていうところを教えていきたいと思います。もうやりすぎかなと思っても、いやこんなにちゃんと準備したんだから当日自分のね、ポテンシャル全部発揮できるはずだ、こんなに準備したら、安心だっていう心のね、安心になることっていうのがすごく大事なので、このようにね、たくさんもできるだけ準備してください。私の話を少しすると、絶対いらないだろうと思ったんですけど、あのカイロとヒエピタ両方持ってって、途中でちょっと熱が出たらどうしようと思ってヒエピタ持ってったり、あとは机がガタついてたらどうしようっていうので、あのガタついた机に挟む用の段ボールとか持ってったりしました。そのぐらいでも準備には準備を重ねて、万全の対策をしていくようにしてほしいなと思います。それではですね、もうすぐ共通テストの皆さん、すごく不安もたくさんあると思うんですけど、今日言ったことが少しでも力になって、そして安心にね、つながっていればいいなと思います。ミートゥーラボの、ね、講師として皆さんの共通テストでの、活躍をすごく祈っておりますので、皆さん頑張ってきてください。この動画がいいなと思ったら高評価、チャンネル登録、そして、コメントもお待ちしております。ではですね、まず前日のことについてちょっと見ていきましょう。前日、合言葉があります。必ずね、大事にしてほしいこと、特別なことはしないっていうことなんですね。そう、前日になって何か新しいことを始めたり、あとはよし前日だからといってカツ丼とかお寿司とかを食べても、ちょっとね、何か危ないことがあるかもしれないので、大事なのは特別なことはしないっていうことです。そう、じゃあ勉強と準備、それぞれの面についてちょっと見ていこうと思うんですけど、じゃあまず勉強、どんなことをしたらいいのか、やることとしては、もう今までやってきたことの復習なんですね。新しくそこで何か覚えても、付け焼き場の知識にしかなりません。なので自分が今まで勉強してきたこと、例えば今までね、まとめてきたノートだとか、あとは解いてきた模試だとか、自分が問題集を解いたノートだとか、自分が今までこんなことを勉強してきたんだなということを最後にもう一回確認することで、今まで頑張ってきた努力が、しっかりと発揮されるようにしましょう。そしてですね、これ今までやってきたことを復習することで精神的にも安心するんですよ。あ、自分は今までこんなにやってきたんだ、こんなこともこんなことも頑張ってできるようにしてきたんだということで、精神もきっと落ち着くはずですので、ぜひね、今までやってきたことの復習に努めるようにしてくださいと言ったんですが、ちょっと例外があって、共通テストの中で感覚とか、あとは時間勝負の教科ってあるじゃないですか。具体的に言うと数学がその大きな例ですよね。数学って本当に時間勝負だし、こう慣れがとても大事になってくる。そういうようなものは最後に1回練習、演習してみるのもいいと思います。その時にポイントなのが、難しい問題はやりすぎない。あくまでも、だから1回解いた問題とかでもいいです。あくまでも最後に感覚を、ね、取り戻すために、もう1回調整のために、確認のために解くだけなんです。なのでやっぱり大事なのは、特別なことはしない、そして新しいことはしない、前日の勉強っていうのは最後の調整だという意識を忘れないようにしてください。で、勉強以外のことで何をしたらいいか、それはもうね、当日の準備に尽きるんですね。ってことは、つまり明日の準備をしろってことなんです。準備って言ってもたくさんあるんですけど、例えば何時に行くのがいいのかな、学校までどうやって行くんだったかな、そして明日どんな服着ていこうかな、教材何を持っていこうかなっていうところなんです。特にね、気をつけてほしいのが教材のところですね。教材、あんまりね、持ってかなくていいんじゃないかって考える人もいると思うんですけど、実は共通テストって休み時間もすごく長いし、あとはテストが始まる前の待機時間っていうのもすごく長いんですね。って言った時に、何にも教材持ってきていないと手持ち無沙汰になってしまって、あれどうしよう、時間があるのにやることないって焦ってしまうんですよ。
そういうことにならないためにも教材っていうのはある程度持っていった方がいいんですね。でそのためにもじゃあ明日教材何持っていくのか、そして休み時間には各教科やることを決めておくっていうことが一番大事です。なので当日に持っていく教材ですね、各教科一つぐらいはというか、一つに絞って持っていくっていうのがいいんじゃないかなと思います。あとやってほしいのがイメトレですね。やっぱりね、初めての共通テストイメージするの難しいかもしれませんが、できるだけイメージをして、じゃあ机に座ったら、数学はここから解くんだったとか、自分の中で解く順番をこう決めてたんだった、英語でわからないのが出てきたらこうするんだったよねっていうふうに、できるだけ細かくね、当日のイメトレもしてほしいと思います。そして最後に一番大事なのが早く寝るっていうことです。もう当日のポテンシャル、この当日のね、何ですかね、当日しっかり自分のポテンシャルを発揮できるかっていうのは、もう睡眠時間にかかっていると言っても過言ではないんですよ。なのでいつも通り早く寝てください。そう、9時とかね、8時に寝る必要はないんですけど、しっかりと睡眠をとって当日頭がねしっかり働くような状態にしてほしいと思います。はい、ではじゃあ当日どうすればいいのか、これも皆さん気をつける気になるところじゃないかなと思います。当日注意すべきことについて5つ書きました。まずは1つ目、時計は複数って書きました。共通テストは時間との戦いになると思います。なので時計っていうのすごく大事なんですね。その時に1つしかないと、時計がずれてしまったり壊れてしまったり落としてしまったりした時に、取り返しがつかなくなってしまうんですね。その時のためにも時計は少なくとも2つ持っていくようにしておきましょう。そしてもうちょっとアドバイスするとすれば、普通の腕時計だと机の上に置いた時に安定しなかったり、もしくは横向きになってしまって、こう平らにね、水平になってしまって時間を見にくかったりするんですね。といった時に少し立てかけられるタイプのものがいいと思います。例えば何て言うんですかね、こんな感じのちょっと薄めの立てかけられる時計とか、こういうのが一番使いやすいと思います。あとはデジタル型がいいよって人はデジタルもいいかもしれませんね。あんまり大きいものは試験会場に持っていけないので、そこは注意が必要なんですけど、大事なのは時計は複数個、そして使いやすいものを持っていきましょう。アナログとデジタル両方あると便利かもしれません。はい、そして次は2つ目、服装です。皆さん明日の共通テスト何着ていくか決めてますか？私はですね、ジャージで行ったんですよ。というかね、結構私服の人が多かったかな。でそして制服があるよっていう学校の皆さんもできれば私服をおすすめしたいんですね。どうしてかっていうと、テストを受けるときに大事なのってやっぱりね、かっちりしてることではなくて、ゆったりしてて楽で締め付けてなくて、そして暑さ寒さの調節がしやすいっていうことなんですよ。ってなったときに、例えば制服だったら脱ぎ着するのも大変だし、シャツ1枚だと寒いし、足元スカートだと寒いし、で結構ね、暑さ寒さの調節がしにくいんですよ。なので私のおすすめはジャージですね。もうだって誰に見られてもそんなね、関係ないじゃないですか、受かればいいんだから。だからおすすめはもう下は長いジャージ、スウェットのね、部屋着みたいなジャージを着て、で私の場合上はまず T シャツを着て、その上にスウェットを着て、その上にユニクロのふわふわのね、ボアの上着みたいなのを着てました。そうすることで、もしね、万が一めちゃくちゃ暑くなったら T シャツ1枚で受けられるし、寒かったらボアのモコモコも着込めるということで、すごく暑さ寒さの調節がしやすい服装をしていったんですね。ということで服装についてね、注意なんですけど、できればジャージなどのリラックスできる格好、そして暑さ寒さの調節がしやすい格好で行くようにしてください。で大前提なんですけど、皆さんもちろん知ってますよね、英語とか地図とか書かれたものは着ちゃダメなんです。そういうの着てったら脱がされちゃいますからね。だから必ず無地のものを着ていくようにしてください。ここは注意が必要な点ですね。そして3つ目、教材です。そう、教材の話ちょっとさっきもしたんですけど、意外とね、待ち時間とか休み時間っていうのがあるので、必ず教材はね、持っていくといいと思います。自分の中で、いや当日は何も勉強しないぞっていう人は、そういうこだわりがあるならいいんですけど、大体の人はやっぱりね、不安になって何か見ないとって思うと思います。って言った時に、自分の中で各教科1つとか2つ絞って、今まで勉強してきたものを持っていくようにしていきましょう。で私のおすすめを言うならば、例えば、今まで使ってきた単語帳ですね、
自分が愛着があって頑張ってやってきたぞっていう単語帳とか、あとは模試の解き直しとか自分の間違いをまとめたノート、復習ノートっていうんですかね、そういう復習ノートを持っていくっていうのがとってもおすすめです。あとは今まで解いた共通テストの模試だったり、あとは共通テストの予想問題集、そういったものを持っていくのもいいと思います。なのでやっぱり今までやったことあるもの、そしてたくさんまとまっていて自分の間違いがそこに あるよ、自分が頑張った痕跡が見えるよっていうものを持ってくるといいんじゃないかなと思います。で、4つ目、就職についてです。はい、もちろんね、共通テスト長い戦いなのでお昼ご飯みんな食べると思うんですが、まあ大前提としてお昼ご飯はちゃんと持っていきましょうね。どっかで途中で買おうなんて考えちゃいけませんよ。で、その時に、お昼ご飯ね、食べ過ぎないようにしてください。食べ過ぎてしまうと午後絶対眠くなっちゃうんですよ。どんなに緊張感があっても眠くなってしまうっていった時に大事なのは食べ過ぎないこと。そしていきなりね、炭水化物おにぎりをいっぱい食べて、で血糖値を急に上げてしまうと眠気につながってしまいます。なので例えば私がした工夫としては、おにぎりは小さく分けて持っていく、小さいものを少しだけ持っていく、そしていきなりおにぎりから食べるんじゃなくて、私は卵焼きとかウインナーとか、あとはブロッコリーとか野菜、つまりね、野菜とか、あとはタンパク質を最初にとって、その後、おにぎりを食べて、緩やかに血糖値を上げていこうっていうような、作戦をとってました。なので昼食についてはね、ベストコンディションで挑むためにも食べ過ぎないことと炭水化物は後で食べること、これちょっと注意してほしいと思います。最後、間食と飲み物って書きました。そう、さっきの話とちょっと通じるんですけど、血糖値のコントロールっていうのがやっぱりすごく大事なんですね。って言った時に間食、ぜひね、間食を有効活用してほしいんですけど、私のおすすめは、ラムネですね。脳みそっていうのはブドウ糖で動いてるわけなので、ブドウ糖そのままね、直にブドウ糖として吸収してくれるものが良いとってなった時に、ぜひラムネをね持ってってほしいと思います。で、ラムネ食べるともちろん脳の栄養にもなりますし、気持ち的にもね、甘いものを食べることで落ち着きます。なので間食、自分の好きなものでいいんですけど、ラムネとかおすすめしたいなと思います。あとは飲み物なんですけど、喉が渇くと頭の働きって鈍くなっちゃうんですよ。なので絶対お水は持って行ってほしいですし、あとは普段勉強するときに飲んでたものがあるんだったらそれを持っていくのもいいかなと思います。私は結構眠気との戦いだったのでコーヒーも持って行きましたし、あとはちょっとね、エナジードリンクとかをちっちゃく移し替えて持ってったりもしました。それをおすすめするわけじゃないんですけど、自分の好きな飲み物、必ずお水はね持っていくようにしてください。ということで、はい、前日にやるべきことと、あと当日の注意について話してきました。やっぱりね、復習すると言えるのは、前日は特別なことはしない、そして当日はもうできる限りの準備、もう自分が考えつく全部準備は全部するっていうことが大事なんです。もうやりすぎかなと思っても、いや、こんなにちゃんと準備したんだから当日自分のね、ポテンシャル全部発揮できるはずだ、こんなに準備したら、安心だっていう心のね、安心になることっていうのがすごく大事なので、このようにね、たくさんもできるだけ準備してください。私の話を少しすると、絶対いらないだろうと思ったんですけど、カイロと冷えピタ両方持ってって、途中でちょっと熱が出たらどうしようと思って冷えピタ持ってったり、あとは机がガタついてたらどうしようっていうので、ガタついた机に挟む用の段ボールとか持ってったりしました。そのぐらいでも準備には準備を重ねて、万全の対策をしていくようにしてほしいなと思います。はい、それではですね、もうすぐ共通テストの皆さん、すごく不安もたくさんあると思うんですけど、今日言ったことが少しでも力になって、そして安心にね、つながっていればいいなと思います。ミートゥーラボのね、講師として皆さんの共通テストでのね、活躍をすごく祈っておりますので、皆さん頑張ってきてください。はい、それではこれで今日の動画は終わりにします。はい、この動画がいいなと思ったら高評価、チャンネル登録、そして、コメントもお待ちしております。では皆さん、共通テスト頑張ってください。